リトルスターニュース。さあ今回は映画ドラえもんのび太のリトルスターウォーズ2021に登場する仲間たちを紹介する。ちょっとお待ちください。それは僕のお役目。ロコロコ、どっから出てきたの？まあいいじゃないですか、ピリカ星のことならお任せください。あ、ご紹介が遅れました。僕はピリカ星の大統領パピ様の忠実な愛犬、名前をロコロコと言います。パピ様の危機、僕が助けなくて誰が助けられましょうか。なので遠路はるばる飛んでまいりました。それではまずパピ様からご紹介させていただきます。はい。パピ様はなんと10歳でピリカ星の大統領になられたお方です。10歳？責任感が人一倍強くて、いつだってピリカ星のことを考えて行動する国民思いの方なんです。のび太くんとは大違いだね。もうでもお姉様のピーナ様がピシアに捕まってしまって。お姉さんがいたんだ。そう、ピーナ様は心優しいお方、パピ様だけをロケットに乗せて逃がし、自分はピリカ星に残ったのです。あー、なんという兄弟愛や。ねえねえ、ピシアって？ピシアはピリカ星を乗っ取った反乱軍です。そのトップがギルモアという将軍、パピ様から大統領の地位を奪い取ろうと企んでいるんです。ピリカ星の人々を恐怖で支配する独裁者なのです。独裁者？さらにギルモアに仕える長官ドラコルルの存在も見逃せません。奴は地球までパピ様を追いかけてきたんですから、なんてしつこい。でも大丈夫です、皆さんがいらっしゃいます。のび太さん、静香さん、スネ夫さん、ジャイアンさん、そしてドラえもんさん、なんて素晴らしい方々なのでしょう。どれだけパピ様の支えになっているか、映画を見る皆さんにこの友情をお伝えしたい。こんなにも遠く離れた惑星でも心が通じ合い、励まし合い、一丸となって悪に立ち向かう、この出会いを後世に残したい。それ犬のおもちゃだね。大きな宇宙の小さな星を舞台に大冒険する映画ドラえもんのび太のリトルスターウォーズ2021、家族みんなで楽しんでね。